皆さん、こんにちは。チベット This Week へようこそ。こちらはチベットテレビのテンジン・ラックフェルと申します。チベット、ダライラマ法王、そして CGA に関する1週間のニュースをお送りいたします。それでは、まずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法王は若い世代に対して平和な世界を構築ようにとアドバイスをされました。ペンバツリン出席大臣はインド中部のチベット人居住区を訪問しました。アメリカ合衆国国務省は2021年度版国別人権報告書を発表して、中国政府の圧政下でチベット人が直面している重大な人権侵害を指摘しています。第25回チベット書店祭りが閉幕しました。チベット代表団が宗教間対話に参加しました。チベット事務所ブラッセルのダシ・ピンソク代表は在ベルギーのチベット人コミュニティの生殺5周年記念式典で講演を行いました。チベット議員代表団がニューデリーにてチベットアドボカシーキャンペーンを行いました。チベットウォッチの報告によりますと、中国政府はチベット人の親たちに中国語学習を強要しているとのことです。ダライラマ法皇は未来の平和な世界への希望を表明されました。4月11日月曜日、法皇はダラムサラの公宅で行われた各国の友人たちとの会合においては、若者や子どもたちに自分たちの世代は多くの問題に直面していましたけれども、若い世代にはより平和で公正な未来を手にしてほしいと願っていると語りかけました。チベットの精神的指導者である法皇は若い世代に対して、7億の人類は一つであるという考えに基づいて真の平和な世界を創造する責任がありますと指摘しました。さらに法皇は地球温暖化の深刻さ、人類が一つの共同体として行動する必要性について力説しました。Now time come, we have to think world, not my nation, my continent, but rather whole humanity. ペンバツリン出席大臣はオディシャ州、チャッティスガル州、マーラシュタ州のそれぞれのチベット人居住区であるプンゾクリン、ペンデリン、ノルゲリンを訪問しました。大臣は各地の僧院、学校、老人ホーム、事務所、民事館、ヘルツケアセンター、そしてチベット工芸品の工房、農地などを視察しました。大臣は一般市民に迎え、チベット人集落を維持することの重要性、地元のチベット人の若者の役割と責任、そして個人及び社会の両方に利益をもたらす職業や貿易の技術を学ぶことの重要性などについて演説しました。4月5日火曜日、アメリカ合衆国国務省は2021年半国別人権報告書の中国に関する部分を発表しました。チベットに関する項目では、中国政府の圧政下でチベット人が直面している重大な人権侵害が指摘されています。また報告書が特にチベット人政治犯テンジンニマ氏とクンジョクジンバ氏、バンチェンラーマ11世の強制叱責、デルンツェリン・トゥンルプ氏、ゴシェラブギャズ氏、コンメン氏らの3名の恣意的な逮捕、テンレ総員の4名のチベット人僧侶たちに対する公正な裁判の否認、デラドン氏を含む数名のチベット人作家らに対する超基本的完結などに焦点を当てています。そしてチベットの刑務所の衛生状態や治療が不十分であること、
弁護士を含む面会の権利が否認されていることなど、チベットにおける囚人の過酷な状態も指摘されています。中国政府が領土外のチベット人コミュニティに対しても脅迫、嫌がらせ、監視、抑圧などを行っていることも指摘しています。また、中国共産党政府がダライ・ラマ保護事務所や中央チベット政権の高官らの携帯電話などをハッキングしようとしたとのメディア報道も引用しています。4月13日水曜日、1週間にわたるチベット書店祭りが幕を閉じました。最終日にはチベット舞台芸術学院の校内にてチベット舞台芸術団によって1日がかりのオペラパフォーマンスノルサン王子が上演されました。閉会式には衆賓としては第17期チベット亡命議会の憲法ソナムデンベル議長が、またノルジンローマ大臣、タランドルマ大臣をはじめとする CTA の指導者らも参列しました。チベットオペラの保存と復興を強調した憲法ソナムデンベル議長は、中国による組織的な消滅工作とコントロールによりチベット文化の存続は不安定な状態にありますと述べました。それゆえチベットオペラの保存に貢献しているすべての出演者を称賛して、それは間接的にチベット人の運動のためになるものであると宣言しました。このチベットオペラの式典は4月8日から始まり、インド各地のチベット人教塾や学校から6組、ネパールとアメリカから1組ずつ、計8組劇団の参加がありました。4月12日火曜日、チベット人代表団はアラブ首長国連邦のヘンド・アルプ・オタバ大使の招待を受けて宗教間の対話に出席しました。代表団のメンバーはチベット事務所ブラッセルのタシビンゾ代表、チベット議会のトップテンギャス氏、チベット事務所バリのナムゲル・サムドゥプ事務局長、チベットコミュニティ会長のカルマ・ティングレイ氏、デンジン・ペンパ・ロー氏です。チベット人代表団は招待に感謝の意を表し、ヘンド・アル・オルダーバー閣下と宗教間会合の議長に肩を捧げました。この会合の目的というのは、異なる宗教のトップが一堂に会し、宗教の調和を促進することです。4月9日土曜日、チベット事務所ブラッセルのタシビンゾ代表は、ブルヘイで行われた在ベルギーのウザンチベット人コミュニティの創設5周年記念式典に衆賓として招かれました。代表はチベット人に対してダライ・ラマ保護が常に世界中に広める愛、慈悲、寛容、温情といったチベット人独自の価値観や特徴などを維持するよう呼びかけました。ベルギーのウザンチベット人コミュニティは2016年にベルギー在住のウザン系チベット人らの全会一致の決定で設立されたもので、年々コミュニティメンバーは増え続け、現在会員数は計200人を超えています。4月8日から10日にかけて、ドルマツリン副議長が率いるチベット議員団はニューデリーで43名のインド国会議員や高官らと接触してチベットアドボカシーキャンペーンを成功させました。議員団のメンバーはテンパイアフェル氏、ケンボカタ・ヌドゥプ・ソナム氏、フォルバドルジ・ギャルドン氏らです。彼らは政党を超えた37人のインド国会議員に接触して、チベットにおける非合法な出来事に対し立践して懸念を表明するよう促しました。また世界の指導者たちとともに国連気候変動枠組み条約に対してチベット高原における生態系バランスの乱れが地球の気候に与えている影響を科学的に調査かつ研究するよう訴えました。同団体は
ニューデリーにある台湾とアメリカの大使館も訪問しました。チベット語師の最新報告によりますと、中国当局がチベット人の親たちを中国語学習のためワークショップや講座に強制的に参加させていることが明らかになりました。さらにこの戦略におけるチベット人の親たちのほとんどは遊牧民や農民であり、彼らに新たな学習についていくための多大な協力を要求しているとのことです。また報告者たちの新たな役割としては、言語に関する規制や法律について常に最新の情報を把握しなければならないとしています。そして語録自治州の中学校では今年2月から3月にかけて強制的なワークショップがおよそ16回開催されていたことが確認されました。皆さん、今週のニュースはこれで以上です。ご視聴どうもありがとうございました。今週も皆さんにとって良い1週間になりますように。はい。